趙雲、趙飛の奮闘により劉備は甲賀に逃げ延びた。劉備を破った曹操は悠然とその軍勢を後頭に向ける。諸葛亮はこの動きを見るや後頭に赴き、孫権に共闘を申し出た。孫権には弱小勢力の劉備と結ぶ利はない。だが天下で曹操に対抗しようとしているのは劉備のみ。迷う孫権に諸葛亮は説く。我が殿劉備はたとえ孫権殿が降伏しようとも戦う。己が理想を成すために決して諦めない。この言が英雄孫権の心を捉えた。彼は曹操からの降伏勧告を跳ねつける。一方劉備は孫権と共闘態勢を取るべく趙雲らを出陣させた。決戦の地赤壁を埋め尽くすは覇道の大船団。対するは劉備と孫権の急増連合軍。火花を散らす両軍の将は誰一人として気づかなかった。この対戦が実は我領の手中にあったことを。この戦い、東南の風が吹くか否かにかかっている。軍師殿の風を呼ぶ祈祷が妨げられぬよう心せねば。しかし曹操の野郎、えらい大軍で攻めてきたもんだ。兄者はあんなのと正面切ってやり合おうってんだよな。張飛殿が臆された。ワクワクしてんだよ。体の真ん中から力が湧いてくる。奇遇ですね。私もそう感じていたところです。それに軍師殿の計があれば必ず勝てる。家計は風向きが変わるまでできねえのか。ええ、このまま火を放てばこちらに害が及びます。祈祷で風を起こすなんて怪しいもんだぜ。あんな奴本当に信用していいのかよ。この戦いで天下三分の部隊を整えねば。軍師殿。いえ、何でもありません。私はこれより趙飛様のイライラが飛んできませんように。たとえ祈祷が失敗しても祈祷になんて行きとうなかったなんて諸葛亮殿は言い出しませんよね。劉備殿は劉表殿の長男です。父上に嫌われ劉備様を頼ってこちらに。穏やかで聡明な方ですよ。我々は勝てるのでしょうか。曹操軍の大船団を見ると足がすくみます。諸葛亮殿は
秘密主義なんですかね。もったいぶった態度が気に障ります。超運だろ、俺です。俺覚えてますかって覚えてないですよね。俺黄金討伐の頃から劉備殿と一緒で、こんなおっかない戦いは初めてです。俺には妻子がいるってのに、重長になってもここで終わっちゃう。でも勝利を信じて戦わなきゃダメですよね。趙雲殿、諸葛亮殿のご様子はいかがですか。ご祈祷に入られました。あとは軍師殿のお力を信じるのみです。趙雲様、諸葛亮様よりご命令です。秘密裏に進軍を開始せよとのこと。秘密裏に曹操の退路へ先回りせよとのことです。そして孫権軍より先に撃つべしと。了解した。祈祷所の守備は張飛殿にお任せする。はっ。劉備殿、私に力を貸していただけないでしょうか。もちろんです、張雲殿。ありがとうございます。では急ぎましょう。張雲殿、こちらへ。諸葛亮殿が用意した船があります。軍師殿のお考えが知りたい。この大軍を破る策とはいかなるものか。それに殿下三分とは一体。いや、今は戦に集中すべきか。案内を頼みます。曹操軍の退路を断たなくては。お任せください。慶州水軍の操戦術ご覧に入れましょう。通ります。激しい攻撃が予想されますゆえご注意を。激戦に火がつきました。火警が成功したようです。これも全て軍師殿の筋書き通りか。ならば次は曹操が撤退を始めるはず。おっと、怪しい船だな。どこに行くつもりだ。
失いました。遅かっただな。創造様はもうここにはいないだよ。おめえ杖だな。でも時間は十分稼いだぞ。